はい、こんにちは、かけまるです。今日は、マクドナルドのドライブスルーにですね、マックテリヤキバーガーっていうやつでしたっけを買いに行ってみようと思ってるんですけれども、ちょっとトラックが渋滞していて、マックテリヤキバーガーちょっとドライブスルーに買いに行ってきて食品レビューさせていただきたいと思います。今日も暑いですね。26度、朝寒かったんですけど、86で何買いに行ったんでしたっけ、月見バーガーでしたっけ。今11月の1日からなんかアメリカンバーガー期間限定商品売られるらしいんですけれども、まだ10月ですもんね惜しい。せっかく新商品レビューできたと思ったんですけど、チキン何やったっけ、マックテリヤキ、マックテリヤキ、マックテリヤキバーガーでしたっけ。よっと、テリヤキマックバーガーやったっけ、忘れた。メニュー見てみないと。テリヤキ、こんにちは。テリヤキバーガー一つと、はい、アイスコーヒーの S 一つ以上で。そのままでブラックでいいです。はい。はい。相変わらず狭いですね。出るときがですね、ちょっと至難の業みたいな。ミニバンとかどんなんして出んねやろ。ノーズがないから逆に楽なんですかね、ミニバンの場合。前のは何やろ、ボクシーじゃなくてエスクワイヤーですかね。でかいミニバンやから多分出るのしんどいはずなんですけど、次僕の番です。エスクワイヤーです。あ、こんにちは、すみません。はい、大丈夫です。あ、はい、はい、はい。あ、はい、はい、あ、すみません、はい。はい。すみません、ありがとうございます。あ、こんに、あ、どうぞどうぞ。あ、そっか、ノーズがないから出やすいんですね、これミニバンやったら。 GPS をサーチしてますよ。僕はあのコーヒーそのままでって言ったから、生でくれたんですかね、あの何も袋に入れんと。よし、じゃあちょっと海のところまで行きますね。それにしても暑いです。ビート塗ってましたね。この腕いつも腕でしょ人住んでるし、神聖っていう名前ですわね。
よっしゃ、こっちでレビューです。前と同じ場所ですいません、マクドナルドの照り焼きマックバーガーでしたっけ、買ってまいりました。アイスコーヒーの方そのままでください言ったら、店員さんこのまま持ってきて僕にこのまま渡してくれました。なんか勘違いしはったんでしょうね。うまいです。あーこぼれた。照り焼きマックバーガー320円です。うわ、ベタベタ、やばい。これ車の中でちょっと食えないですよね。照り焼きソースがたっぷりかかっていて、レタスがいっぱい上に乗ってて、マヨネーズがかかってます。ちょっとすいません、このまま出せなくてベタベタなんですよ。それでは照り焼きマックバーガーお味の方チェックさせていただきたいと思います。うまい。この甘辛い独特のソースがもう何とも言えないですね。でたっぷりのレタスと、で後からこう甘辛ソースの上から上についてるマヨネーズが一緒に絡んできて、すごくなんかこう最初ちょっと甘辛いのがしつこく感じるんですけれども、その後でマヨネーズのまろやかさがぐわっときて、すごいあっさりまろやか食べられるテイストになってます。めっちゃ美味しいです。それでは簡単なんですが、失礼させていただきたいと思います。